なんだ？よし。攻略会議を始めましょう。どうかな？うん、わかった。頼むな。よろしく、キリト君。それではボスの攻略に向かいましょう。Yeah!
よし。おう、キリト。この層のアクティベート、済ませてきたぜ。一緒にいるところは見たことがあるけど、NPC じゃないよね。あれは下の階層から新しく来たとか、そういう人？それにしては随分仲がいいみたいですけど。キリト君の膝の上に座った。ちょっとちょっと、何なのよ一体。何かとっても仲良しさんみたいね。アスナ落ち着いて、顔が全然笑ってないわよ。膝なら漏れなく全員座れますよ、なんて。あんたは観葉植物の植木鉢でものっけてなさいよ。ひってえ、ちょっとした冗談じゃねえか。どういったことなのか、キリトに説明してもらいに行きましょうか。キリト、ちょっといい？皆さんどうも。キリト君、その人は？一緒にお茶飲んだり、あとは一緒に寝たりもしたよね。寝たり？あなたはキリトさんとどういう関係なんですか？キリトとはとっても仲良しな関係。乗ってもいいんですか？なるほど。紹介ありがとうね、キリト君。それとキリト君、後で私の部屋に来てもらえるかな？ねえねえ、私も行っていいかな？アスナってキリトのお嫁さんなんでしょ？
リタのお話聞きたいな。なんか楽しそう。楽しそうって。ねえ、みんなで行こうよ。そりゃ構わないけど。なんなんですか？一体。そういえば私、まだキリトの部屋に行ったことない。アスナの部屋もキリトの部屋も見てみたいな。なんだか大変そうね。じゃあ部屋に来る？あ、でも今日はやめておく。もう十分に楽しんだし。それにみんなとも仲良しになれたし。だから二人の部屋に行くのはまた今度の楽しみにとっておくね。ええ、あなたがそれでいいならいいけど。うん、それじゃあ私帰るね。キリトもみんなもまたね。はあ、嵐のような子ね。何だったの本当。どうせキリトが町でナンパしたんでしょ。ちゃんと責任取りなさいよ。